はい、皆さんこんにちは。岐阜県のご当地アイドルルート25個のみかんです。みかんは今、道の駅池田温泉に来てます。なぜかというと、以前ねツイッターでみかんが抹茶がねもう大好きということで、抹茶のスイーツを食べた時の写真を載せて、でなんかおすすめの場所、抹茶のお茶屋さんとかおすすめの場所あったらなんか教えてくださいって言って、で聞いたんですよ。そしたらファンの方がおすすめの場所を教えてくださって、でここのね道の駅池田温泉に美味しいお茶売ってるよみたいなを聞いて、もうねみかんは思い立ったらもうすぐね行動をしたので、今日ちょうどお休みだったのでお家から一人で車を走らせてやってきました。こちらが道の駅池田温泉の避難島マップになってます。どんな感じか見てみると、これだね、この2番のやつがファンの方をおすすめしてくれたお茶のお店。めっちゃもう見るからにもうみかんの大好きなやつですね。ここトトマルシェ、みかんもみゆちゃんと、トトベリーファームでいちご狩りに行ったことのあるやつです。バームクーヘン美味しそう。そしてパン、池田温泉パン立川、めっちゃ気になる。こんな感じになってます。それでは早速ね、怖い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 、びっくりした、あっちが。それでは早速ちょっとね店をね回っていきたいと思います。怖いよ、もう蜂がいる。今日めっちゃ暑いんですよ。30度ぐらいらしいです。金魚がいる。見える？見えとんのかな？かわいい。メダカ。メダカと金魚。かわいい。金だ。みかんも昔家で買ってました。グッピーとかね買ってた。メダカもなんか夏のお祭りとかでさ取ったりしたやつを家で買ってました。こちらにはなんかサイクリング借りれる自転車が置いてあります。これでいろいろね走って漕いでいろいろ回れそうですね。あ、池田温泉足湯があります。今やってるのかな。海津のさ、南濃の道の駅にもさ、足湯があります。あ、でもちゃんと水、お湯張ってあるから、多分できるみたいかな。あ、トトマルシェ。あ、めっちゃ風鈴の音が。夏だ。いいね、この音すごい涼しく感じる。ほら、風鈴が。夏って感じ、めっちゃ。
ここがあれだね、池田温泉パン立川って書いてあります。ちょっととりあえずね、どんなお店があるかをちょっとさらっと回ってから何を買おうか決めようと思います。あ、ここはなんかご飯系のメニューが売ってる。ちょっとインカメだからさ、あの映しにくい。あ、これだ、このお茶屋さん、こちらですね。水槽園で合ってるのかな。お茶スタンドラインアップ、え、めっちゃ美味しそうじゃん。もう抹茶尽くし、やばい。抹茶ラテ、ほうじ茶ラテ、グリーンティー、ブラウンティー、アイスもめっちゃ美味しそう。かき氷が売ってる。夏は本当にかき氷食べたくなるよね。もう暑いからさ、もう冷たいもの大好きだから。パンとかいろいろ売ってるね。なんかひと通り終わったかな。もう食べたいものありすぎる、どうしよう、めっちゃ迷うよ。はい、ということでこちら買ってきました。瑞草園さんのみかんはアイスを買いました。これはもうめっちゃ迷ったんですけど、もうどれ もう抹茶で食べたいものたくさんだったんですけど、黒ごまほうじを買いました。もうさ、あのちょっと自撮りしてたりさ、セッティングしてたらもう暑いからさ、もう溶け始めてて、いただきたいと思います。あの真横が道路だからめちゃくちゃ車の音が聞こえてね。美味しい。いや、抹茶もほうじ茶もみかん大好きで、本当に抹茶かほうじ茶めっちゃ迷った。なんか外で食べるアイス最高です。なんか久しぶりに外で買うか、いつも家の中ばっかだから。そしてね、暑いからめっちゃ早く出てるんですよ。美味しい。あともう一つお土産でね買ったんですけど、こちらです。ふんわりまんじゅうかな。え、ふんわりまんじゅうだったっけ、合ってるかな。あ、ふんわりクリーム大福だったで、なんかおすすめなんですかって言って聞いて、で、まあ個人差あるけど、なんか個人的にはって言って店員さんがおすすめしてくださったやつで、で、これは抹茶とほうじ茶があって、もう抹茶は売り切れてるって言われたので、あ、ほうじ茶も全然大好きなんでほうじ茶を買いました。これはなんか中にクリームが入ってて、でその周りにほうじ茶のクリームが入ってて、でその周りに白あんがで包んである感じのやつです。めっちゃ美味しそうじゃない。もうお家帰ってしっかりね冷やして、もうここに保冷剤をね入れてくださってるんですけど、また家で改めて冷蔵庫入れて食べようと思います。なんかドリンクもすごい美味しそうですわ。
もう全然もうめちゃくちゃ食べたいぐらい。だからみかんはねもう小食なのでね、あんまりあの食べられないので、やばいやばい、もうめちゃ溶け始めてる。それであのね、さっきねびっくりしたことがあって、あのさっき動画をね回してたんですよ。でそしたらあのここのね、さっきあのお店のさっきでも映したと思うんですけど、トトリベファームさんのお店の方がなんか YouTuber の方ですかって言ってあの声かけてくださって、めっちゃびっくりして、YouTuber っていうか、なんか岐阜県でアイドルしてますみたいな感じでちょっと言ったら、なんかぜひよかったら紹介してくださいみたいな言ってくださって、ちょっとこれから行こうと思います。もうこんななんか声かけてくださったの初めてだからめっちゃびっくりしたけど嬉しかった。やばい、ドロドロになってきた。以上で食べます。ということで完食しました。もうめっちゃ美味しかったです。もう今口の中がもうほうじ茶でもう幸せに満ち溢れてるんですけど、あのみかんね、ずっとね行きたいなっていうところがあって、あのそれは池田山なんですけど、あの SK48 岐阜県出身の太田彩香ちゃんがあの池田山の頂上でのジャンプをねしてる瞬間の写真をファンの方があのツイッターのリプであのくださって、それを見てえみかんも同じことしたいと思って、そうで、でも今日はねちょっとねさすがにもう普通に全然ヒール履いてるし、そんななんか山登るような格好じゃないから行けないんですけど、またね次回行こうかなって思ってて、でちょうどねここにね見えるんですけど、ここに池田温泉って看板があるんですよ。でこの建物、ああこのちょっとカップが飛んできそうこの赤い濃い建物があの池田温泉で、そのなんかね矢印が書いてあって池田山入り口って書いてあるんですよ。多分そこ、ここをねこっち右に行くとその池田山に行けるよっていうので、なんか調べたらその車でも行けるし普通に登ってでも行けるみたいなんですけど、まあなんかせっかくだしね登りたい、普通に歩いて登りたいなって思うけど、なんか結構時間かかるんじゃないかなって思うんですけどね。なんか山とか、まあ、タルトはたくさんね登ってるからもう全然余裕だと思うんですけど、なんか本当に体力がないのでめちゃくちゃ時間かかりそうな気もするし、これから暑いからね、できれば涼しい時に行きたいなって思うんですけど、まあタイミングを見てあの行ける時に行って、あのあやめろみたいにジャンプしてあの同じ写真を撮りたいなっていうのをねずっと思ってました。でもねちょっと近づけたかなって思います。今日ここまで来たのでね、今度はその池田山登るのを頑張って動画で収められたらなと思います。ということでととまるせさんでこのいちごそのまま削りましたというね、あのお店一番人気ってねあの言ってたんですけど、これをいただきたいと思います。めちゃくちゃもういちごを見るからにいちごがたっぷりで、わあ生クリームも上に生クリーム乗ってて、これはねスプーンで食べるみたいです。他はなんかストローで吸ってなんか食べるみたいな感じなんですけど、いただきます。うん、生クリームもなんかすごい全然くどくなくめちゃくちゃ美味しい。
ごいいちご、本当になんかいちごを本当にそのまま削ってある感じ。めっちゃさっぱりする。うん。生クリームもめっちゃたっぷり入れてくださって。おいしい。初めて食べた。こんな、なんか、感じの。あと見て、ここにさ、クレヨンしんちゃん、お店の方が書いてくださって、しんちゃん好きなんですかって聞いたら、なんか、あれなんて言ってたっけ。すごい似てるよね。センキューって書いてある。美味しい。なんかね、いちごもなんかなんていうの、酸っぱい感じでもなくさっぱりした感じ、甘くもなくすっきりした感じです。うん、すごい後ろの風鈴がいい感じにさ BGM になってると思う。これ何杯でもいけそう。なんか4種類3種類あって、で4種類目にイチゴとバナナっていうのがあって、それもすごい気になるなって思った。イチゴ大好きだからね、最高。そしてイチゴと生クリームの相性がすごいいいね。ということで今トトマルシェさんにやってきました。というのはちょうどねみかんが動画を回してた時にお店の方が声かけてくださってめっちゃびっくりしたんですけど、それでなんかお店の紹介していいよって言ってくださったのでちょっとねお邪魔しちゃいました。ということで店長さんにいろいろねお話していきたいと思います。ありがとうございます。こんにちは。なんかお店のなんか何でもいいんで紹介よかったらしてください。あちらにあるいちごサンドが今回の店の八川さんのパンを使って、八川食パン、はい、高級甘食パンなんですね。はい。なるほど。このいちごサンドはみかんも食べたことあって、郷土町にある空飛ぶいちご狩り、そう、それ行ったのがみかん SK48 さんが大好きで、でそのSK48 さんが岐阜県だって地元ですっていう番組で、うん、そのいちご狩りに行ってて、でみかんもちょっと聖地巡礼行こうと思って行きました。でその時にお土産でこのねいちごサンドもいただいてお家で食べたんですけど、なんか生クリームもうなんかなんていうの、めっちゃ全然甘くない感じで、さ、なんていうんだ、もうふわふわで、あと食パンもふわふわで、もうなんか本当になんか初めて食べる感じでした。めっちゃ美味しかったです。で、さっきね、みかんね、このね、
そう、これをいただいたんですけど、まあ、ベーコンチゴ削って、うんうん、シロップと練乳が下にあるので、ああ、ありました、はい、ありました。それでかき氷として食べていただくものです。めっちゃ美味しかった。ありがとう。一番人気はどれですか、この飲み物の中。はい、釣ってないかな。あったかい時、夏とかはこれがよく出ます。あ、そうなの。はい、これもめっちゃ気になった。あ、バナナ。後から気づいたんですけど。また今度飲んで。そうですね、めっちゃ美味しかったです。はい、あ、これもなんか麺と、さっぱりしそう。夏いいですね。なんかこのこういう感じ流行りですよね。ちょっと前か流行り。よくなんか若い子がなんかそう飲んで歩いてるのをよく見る。え、これからの季節だとイチゴじゃなくて桃とか。ああ、うーん、え、桃もなんかさっぱりした感じ、ね、え、食べたい、食べてみたいな。食べたことない。桃の、え、桃サンドみたいな感じですか。そうです。またじゃあ遊びに行きたいと思います。はい、ありがとうございました。皆さんもぜひあのフォトマルシェさんに来てあの食べてみてください。ありがとうございました。ということで今日は道の駅池田温泉にあのいろいろ回ってきました。もう本当にあのたくさん食べ物があっていろんなものね本当は食べたかったんですけど、みかんアイスとあのいちごのかき氷のやつを食べてもうお腹がねもう満腹になってしまったので、また気になったものはね今度ねまた池田山いつかいつね行けるかわかんないんですけど行った時にあのまたねここにも寄ろうかなって思います。もう今日本当にびっくりして声かけてもらったのがびっくりして、お店の紹介までねあの心よくねしてくださいみたいな言ってくださって、もうめっちゃ緊張しました。あの自分で回してるんですけど、うまくねなんかなんだろう、この画面にさそのメニューとかがちょっと映ってなかったりしてると思うんですけど、あのこういうのもね経験だなって思うので、本当に声かけてくださってめちゃくちゃ嬉しかったです。ありがとうございます。そしてあのみかんチャンネルもね登録してくださったのでめちゃくちゃ嬉しいです。ありがとうございました。またみかんもフォトマルシェもういちご大好きなのでまた行こうと思います。はい、ということで最後まで見てくださってありがとうございました。皆さんも、このね道の駅もういろんなもの食べ物おすすめのものたくさんあるので、ぜひみかん食べたものとか食べてみてください。ぜひ、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。以上、ルート265のみかんでした。バイバーイ。